今日も西九州新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。かもめ2号博多駅です。途中の武雄温泉には6時48分、武雄温泉で特急緑2号博多駅にお乗り換えです。終点博多には7時58分の到着です。運転手は亀井、車掌は原です。ご用の際はお調べください。The conductor, this train is Hara. Thank you. この電車は間もなく博多行きです。
口は左側です。乗り換えのご案内とします。長崎線伊江ホーム江北駅は6時35分、1番乗り場。大村線大村ホーム佐世保駅は6時39分、4番乗り場から発車します。在来線へ乗り換えのお客様は、乗り換え改札口を通って在来線乗り場へおいでください。ご乗車ありがとうございます。かもめ2号博多駅です。日頃より列車内における新型コロナウイルスの感染症対策の取り組みにご協力ありがとうございます。この列車では空調装置により外の空気と車内の空気の入れ替えを実施しております。列車内では特別な事情がない限り引き続きマスクの着用をお願いいたします。合わせまして、車内での会話、座席を回転させての対面でのご利用についても控えていただくなど、周りのお客様への配慮をお願いします。次は信号村です。
口は左側です。乗り換えのご案内いたします。大村線川奈方面佐世保駅は6時58分1番乗り場。大村方面長崎駅は6時45分1番乗り場から発車します。在来線へ乗り換えのお客様は改札口を出て在来線乗り場へお降りください。
ご協力をお願いいたします。